こんにちは、貝柱です。今日も京都で小説のね、読んだ本の話なんですけど、岡島二人さんっていう人が書いた、そして扉は閉ざされたっていうね、小説がね、1988年ぐらいの小説ですかね。結構昔ですよね。僕生まれた年です。くっそ面白い。くっそ面白いわ。クローズドサークルもの、っていうんで合ってるよね。密室系読んだことない人聞いたらもうあーってなる。好きなタイプだわってなると思うんですけど、目が覚めたら小さいなんか鉄の部屋に閉じ込められてました。さあどうやって脱出するってこういうタイプのやつ。好きでしょ。好きかどうかわかんないけど、だからそうみたいなさ。うん。ミステリーで、これはあれですわなぁ。あれですわな。この男女の恋愛のいざこざの果てというか、めちゃくちゃそういう恋愛関係のドロドロもかなり色濃く書かれてるんですよ。それすっげえ胸焼けはする。超面白いんだけど、そこめちゃくちゃデタラメに胸焼けするから、恋愛ものあんまり興味ない人はそこだけ頑張ってほしいんだけど、でも面白いから。すごく。あのですよ。一応主人公でいいのかな、ゆういちくんっていう人がいて、待って。起きんじゃん。起きたら、見知らぬ天井なんですよ。どこ？で、ここから横から女性が話しかけてくの。あ、起きたよね、って。あゆみちゃんって言うんですけど、そういう人が話しかけてくる。お、あゆみし。あゆみしじゃん。で、さらに二人いるんですよね。千鶴さんっていう女性と、まさしくんかな、まさしでいいのかね、読み方。言って、四人、この四人いるわけ。あーって。みんな、こんな顔してんの？え？って。大丈夫ないっていう、大丈夫ない顔してんの。なんでかって言ったら、みんな知らない部屋だから、ここ。で、ここに閉じ込められちゃってるんですよ、だから。四人、気づいたらね。あれって。この部屋の状態どんなのかっていうと、でもほんとまさに僕のこの部屋より、まあもうちょっと広いぐらいだと思うよ。長方形ぐらいの部屋かな。で、そこにベッドがちょんちょんって吊り下げられていて、ワイヤーかなんかで。で、顔を洗う流し台があって、その下には段ボールが2つドンドンとある。で、上の方にハッチがある。出入り口みたいなとこ。押しても開かない。もうカッチカチ。もう一つ扉があって、まあ、そこを、やいのって押したら開いて、そこにはトイレがあると。トイレがあって、そこに、こういうことが書いてあるんです。あなたたちが殺した。え？何かっていうと、サキコっていう女性がいて、この人が数ヶ月前に死んでるんですよね。このサキコは、この4人の全員顔見知りっていうか、ゆういちくんなんかは、さきこの彼氏だったし、他はその友達関係だったりで、関係してる女の子なんだけど、数ヶ月前に死んじゃってるんですよね。それを、あなたたちが殺したって書いてある。俺ら？ざわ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 。殺してないわよ。あなた殺した？いや、殺してない。殺し、え？あーって。ここで。あー！閉じ込められた時の経緯を思い出すわけですよ。そういえば、さきこのお母さんに呼び出されたなって。で、呼び出されてなんか変なもの飲まされて、あれ飲まなきゃよかったって。多分睡眠薬かなんか入ってて、それで寝ちゃって、ここにさきこのお母さんに閉じ込められたんだって。どうしようと、出してください、さきこのお母さん。出してくれない。あなたたちが殺した。さきこのお母さんは、この4人がさきこを殺したものだと思って、4人をこの、これ核シェルターなんですけど、実は。別荘の地下にある。そこに閉じ込めたのではないかっていうことを4人は話し始めるわけ。さきこという女性を4人は当然ね、それぞれ殺してないって言うんだけど、だけど、死んだ時に近くにはいたの、4人とも。だから、それが関係してるんじゃないかっていうところで真犯人探しがここから始まるわけで。まずお母さんに俺たちがさきこを殺したんじゃないっていうことを証明しなければならないとかっていうことでね。だからお話としてはこの4人の現在
ね、この閉じ込められちゃった現在、こっからどうやって抜け出るって、ああでもないこうでもない、さっき子は殺したの俺たちじゃない、犯人は誰だっていうパートと過去編だよね。このさき子が生きてた時に4人とこのさき子の5人で別荘に遊びに来てたんですよ。そん時のいざこざパートがもう一個差し込まれるの。さき子が亡くなるきっかけになったやつ、ここがめっちゃドロドロで、さき子めっちゃ嫌な女めっちゃ嫌な女なのよ。めっちゃ嫌な女っていうか、可愛らしいのよ、可愛らしいんだけれども、ちょっとわがままが過ぎるっていうか、なんかマリー・アントワネットここにありっていうかすげえ女なんですよ。あ、でもね、てか別にさき子に限らずだけど、他4人もね、なんかね、ちょっと蚊に触るんですよね。ちょっと。なんか、口を開くたびにお前、おい、みたいな、全員あんまり好きになれ、なれないっていうか、これがまたいいのよ。癖があってさ、もうお前ら、全員犯人やろ、みたいに思いながら読み進めんの。だんで、お前、誰が犯人でもおかしくねえぞって。あのね、さき子がさ、死ぬまでのちょっと話の方させてもらいますけれども、そんな、あれで、ネタバレとかではないけども、一応ね、言うと、だから別荘に遊びに来てて、この別荘は、さき子の別荘なんです。さき子のというか、親のかな、お金持ちなんですよね。で、さき子すげえわがままで、ゆういち、彼氏のゆういちを誘って別荘来たんだけど、ゆういち曰くね、ゆういちが言うには、もうゆういち、って男は咲子に愛想つかしてんだけど、なんでかっていうと、咲子は俺をアクセサリーとしか見ていないと。なんか友人とかに見せびらかすための、パフォーマンスするための俺は道具だと、そういう風な扱いをされている。だから今回も結局友達とかにの前でイチャイチャするのを見せつける役なんだろうとか、もうそういうので嫌なんですよ咲子。正直もう別れたいみたいに思ってて、まあそれでも行くわけ。ゆういちってこの夢追い人ではあるんですけれども、それがあまり芳しくないから、で、さき子はお金持ちだからさ、そういうので、一種の、主従関係じゃないけど、立場的にさき子のがちょっと上に見えるような状態になってる。で、呼ばれた人たちは、まず、あゆみちゃんとまさしくんっていう人は、幼馴染で婚約してる、うん。この婚約してるっていう表現も実は、なんありなんだけど、一応婚約者っていう表現で言ってるから婚約者にするわ。一旦。で、この千鶴っていう人は咲子の友達で、咲子に呼ばれてきて、たまたまその彼氏が来れなくなっちゃったから一人で来たっていう女の子なんですよね。この5人で、だから、バカンス楽しんでたんですよ、しばらく。だけど、咲子がマジでわがままで、ゆういちとイチャイチャしたいんだけど、ゆういちがもう嫌がるの。嫌って。で、そしたらさっき勘違いしてさ、あなたたちがいるから、ゆういちとイチャイチャできないんじゃないみたいな。まあ、そんなズバリとは言わんけど、そういう雰囲気を出すわけ。千鶴、あなたなんかも一人で、あなたは一人で寝てちょうだいとか。もう本当に暴君ハバネロなわけですよ。こう、お前って、もう自分の思い通りになったら、ならんかったらもう、おいおいっていう。で、ゆういちとしては、いや、ちゃうねんと。別に、みんながいるから、お前とキスをしないんじゃなくて、もう嫌なんです、あなたとさ、あなたと一緒にいるの。しかも、このゆういちくんさ、ここで恋するんですよ、新しい。あゆみちゃんっていう女の子だから。まさしくんの婚約者と言われてる子に、うわぁ、めっちゃ好きってなっちゃって。なんか見た瞬間に、一目惚れに近いよね。うわぁ、かわいいってなっちゃって、アプローチしてるんですよ、ひっそりと。そういうのもあって、もう嫌なんだ、ということで、喧嘩になって、何よって言うんだよ。もういいよ。もう実はもうお前のこと好きじゃないんだ。言ったりするじゃん。そしたらまた喧嘩になっちゃって。もうみんな、全方位、さき子はもう全方位に、牙向いてるからね。この時点で。ふざけんなよって。読んでる、もうこの辺ね、辛い。もう、さき子しんどい。さき子さんちょっと黙ってってもらっていいですかね。さき子さんもそうだし、なんか、ていうか別にみんなわがままだと思うんだよな。もうみんな黙れって思う。もう喋んな。みんな喋んな。話が進まないからダメなんだけど。なんかね、ちょっとほんと癖ある人たちばっかりでね。なんかね、あるで、それで喧嘩になっちゃって、さき子が出て行っちゃったのよ。別荘から。で、そしてなんやかんやあったら、
さきこいなくなって、さきこが乗ってた車がね、崖の上から落ちちゃってる。それが発見されるの。車からはさきこが発見されてないんだけど、数ヶ月後に海から漂着した遺体が出てきて、もうそれね、腐食が激しいんだよ。もう数ヶ月も経ってて、多分魚の餌とかにもなってるから。だけどそれよくよく調べたら、さきこさんの遺体だってことが分かって、つまりさきこの死が分かるわけ。さきこが車で崖から落ちて、つまり流されて亡くなったんだろうって、まずはね、ここで。で、みんなこの時に思うのよ。え、さきこ自殺したって。ね。で、話だけ聞くとさ、さきこのこと何も知らない人から聞くと、確かに自殺っぽいよねって思うじゃないですか。だけど、この4人は、さきこのことをよく知ってんのよ。さきこが自殺するわけないよな。超わがままで、自分に責任があるなんて思うことは絶対にない女なわけですよ。ね。自分に非のあることを非とも思わないし、だから自分が悪いことしても相手に許してあげるっていうようなタイプの女だと。もう、ゆういち、それ嫌だ。いい、もういい。そういうのが嫌いだったんですって、もう、ゆういち、思ってっからね。そんなさきこが自殺なんかするわけはないよなってみんなうっすら思ってんの。だけど、それぞれみんな殺人はしてないとは思ってるから、それぞれを。だから、さきこのお母さんがね、あなたたちがさきこを殺したって言ってるのも、にわかには信じられないわけですよ。まあ、ミステリーだからさ、そこから真犯人が分かっていくのが面白いところであるんだけどさ、実は私が黒幕だったのだって。あのね、この小説は、あのね、それをもう一個なんか、ねじってくるっていうか、あー、なりますよね、そういうこともねって。あの、なんだろう。みんなそれぞれの視点で物事って見てるじゃないですか。閉じ込められた4人が、それぞれ、ちょっとずつ勘違いしてるんですよ。ちょっとずつ勘違いしていることからこの話がややこしくなってて、だからこのシェルターの中で起こるこれからのことがもっとややこしくなる。そう。この小説の中で死人はさきこさんだけ一人です。このシェルターの中で誰かが殺し合いに発展してとかない。とにかくこの4人がああでもないこうでもないっていうのをね、考えていく。それぞれがその勘違いに至るまでの一個しこりがあるんですよね。その勘違いしていることをその表に出せない。つまりみんなに本当のことを言えない理由がそれぞれあって、それのせいで、なんか、ああ、やっちゃったああってなるの。犯人はいるんですよ。いるんだけど、ミステリーだからね。いるんだけど、なんて、素晴らしいお話でしたよ。はい。終わっときますね。バイバイ。